許さない、許さない、この世の全てを許しはしない。それではダメなんだ三成、憎しみではダメなんだ。待て三成、侵入者がそこに来た。我は引き返す。それが主のためになろう。我もたまには良いことを言う。こんなにたくさん人を見たのは初めてです。やりすぎちゃいましたか。しまった、我々は戦の作法をまるで知らない。ブームを言う、いざ進撃。大将おめでとうっす、記念に署名ください。私の羽はもう二度と元には戻らない。不利になったらすぐにわしに伝えてくれ。はい。秀吉様に弓引いたものを放置できるものか。ようやくだ、ようやく貴様を切り刻める。民のため、天下のため、決着をつける。お前が絆の敵と思いたくはなかった。怨念よ、柳とかせ、奴の視界を封じて笑え。三成様に続け、我ら上将豊臣なり。人の枠を超える気ならわしが止めてやる。家康様こそ明日に光をもたらすお方。様の憎しみは等しく我らのものぞ。ここからか、気を引き締めよう。立派なおひげ、すごい貫禄です。三成、お前はもう覚えていないだろう。わしとお前、豊臣の旗にいた頃。黙れ、貴様を中立するな、全て帳消しだ。どうだ、これが才能だ。俺じゃねえけど、俺を置いてけ、もう走れねえ。こなたは問題なし、他に回るといたしましょう。通りの恐怖よ。お覚悟です。はい、いただきよ。この程度の宝飾を産後とは呼ばない。よし、行け。あとはみんなに任せるんだ。きょい、俺たちがやらずにどうする。まったくの躊躇なしか。手が焼けるな。尻でもはたけば泣き叫ぶか。ああ、また尻もちついてる。君も憤りも、たった一つの絆が癒す。その力が
天下をまとめるんだ。いやさあ貴様、私に何か言えた気か。こんな女子に怒られてしまう。我らは東軍、民の幸を照らす者なり。水に染まりしこの陣、いざ守らん。伊予河野から私がやってきましたよ。ご苦労よ。主の松間は記憶に残す。我らは西軍、豊臣の意志を継ぐ者なり。奴に何人分の不幸を降らすつもりだ。人間、元気が一番ですよ。無礼にならないよう、ちゃんと名乗らないと。私は存分に嘆いた。次は貴様の番だ。もう我慢できねえ。学習のお時間だ。空にも開いた、いや開いた。され来たぞ、望む通りの顔を見せ。今日は一段と予言希望者が多いの。誇り高き者の木たちよ。共に太平を支えてくれると誓ったろう。これでお友達ですよ。徳川の精鋭に足踏みしないとは大したものだ。突撃だ。大将に見せてやろうぜ。我にも譲れぬものは。よせ、やめろ。もう空爆は欲しくない。姫様、名乗りを上げた方がよいでしょうか。こうなりました。男子の末を全て知っているのでは。軍に報いる一死となるまで。叱られるようなことをするのがいけないんです。大将にはやると言ったらやる凄みがある。私、武芸は社の皆さんから習いました。広げる西軍なんかに負けてたまるか。ご覧あれ、敵方小陣、一騎小陣。首を回せ。天へと落ちて行け。あの日の雷を気取るのか、貴様ごときが。東軍の連中に秀吉様の意志を見せてやる。おお、止まれ。無人の天下など寂しいだろう。拙者もあのような活躍をしたいのだがな。うつつか者ですが、お相手お願いします。
ち、腹を割って向き合おう。絆を告げる者としてこの絆に挑む。秀吉様、まだ許可を得ていないのに。落ち込むのをやめた。変わったのはそれくらいだ。ついにそこまで達したか。ただただ見事。願わくば導いてくれ。長い穏やかな夜。桃戸瀬伊予戸瀬どーんと来い。なんならナユタの先まで見通しますよ。